こんにちは、竹です。竹の、一人朝礼です。仕事の実践力や自己のスキルアップのための一人朝礼です。またまたちょっとサッカーの話になってあれなんですけど、この間のスペイン対オランダですか。あれ見て感じたんですけど、まあ仕事に関することなんですけど、仕事もサッカーもそうなんですけど、いかに自分の長所を出すかっていうのはすごい大切だなと思いましたね。あの時もオランダも自分の、まあ相手の、良さを消すっていうのはあるんですけど、まあ経営の場合は相手の良さを消すっていうのはなかなかできないんで、ただ自分の長所や、得意なところっていうのを生かしていくっていうのはすごい大切かなと思いますね。まあ自分の得意なところと、例えばまあ自分の得意なところやったら、やっぱり接客がうまいとかやったら、接客を表に出して、お客さんにアピールするとか、自分のとあ得意なところを強化していくっていうのがすごい大切だと思いました。まあこれ朝礼なんですけど、リストーロに関しては、昨日はリストーロの店の改善を見つけるっていうのが1個だけテーマやったんですけど、まあそれ、まあ、昨日忙しかったんであれなんですけど、意外に1個見つかりました。やっぱりなんかお客さんとしながら、仕事しながらしてる方がアイデアっておかしいけど、改善するのは見つかりやすいですね。ちょっとストレートファームのやつでちょっと改善点が見つかったんで、あと、ブログの更新はちょっとできなかったですね。時間がなかったんで。ただ、本を一応、フォトリーディングで本を読むっていうのは、一応本は一冊だけは読めました。今日なんですけど、今日もやっぱ日曜日なんで忙しいかもしれないんですけど、まあ、昨日と一緒でリストーロの店の改善ですね。改善と、できれば時間があればちょっと新しいポップの戦略ができたんで、新しいポップをちょっと小さいポップなんですけど、まあこういうこの石鹸シャンプーっていう、このポップをちょっと、要は自己流、自分の店用に作ろうと思ってます。あとはまあマーケティング、リビオの集客の、次のテーマを、次のブログのテーマを考えるってことと、あと自己スキルはまたフォトリーディングで一冊読みたいなと思ってます。以上で、竹の一人朝礼でした。